は展望のサンタクロース、クリスマス前にやってきた、メリークリスマス。あだーす。メインなのにサブチャンネル、赤髪のサブローでございます。今パーンってやった瞬間ね、周りにいる黒服さんがなんだってこっち見てましたけど、はい、本当は明日撮ろうかなと思ったんですよ、このクリスマスの動画をね、撮ろうと思ったんですけど、ですね、明日出張になりまして、案内所にいないので、ちょっと出張先だと動画撮れないので、先に撮らせてもらおうかなと思っておりまして、撮らせていただきます。いやー、びっくりですね。もう早いっすよ。もうあと1週間で、今年が終わりますっていう。嘘でしょと思うぐらい早いっすね。もうなんか一応今サンタさんの帽子かぶってるんですけど、もうスーツが赤いんで、なんか何もしなくてもサンタさんっぽく見えるんで、ある意味楽だなっていう感じなんですけど、で本日なんですけども、何しようかなって考えたんですが、まあこれやるしかないやなと思って、ちょっとごめんなさい、第2してた。以上、以上。質問コーナー、クリスマスバージョンといったところで、用意されたやつを言うだけなんで、別にクリスマス関係ないですけどね。皆さんクリスマスプレゼントとか用意しました？一応彼女と姪っ子を一個に用意した感じではあるんですけど、バイクが通ったんでね、ちょっと一回黙りましたけど。ではどれにしようかな。もうそのクリスマスプレゼントをあげて今月金欠でございます。よいしょ。じゃあ今日の質問はこれにします。ものによっては2回3回ぐらい答えようかなと思いますけど、今日何食べた？好きな本は？遊びに行くならどこに行くの？やかましいわ。これ完全に質問じゃなくて歌えってことですかね。今日何食べた？近所の唐揚げ屋さんの弁当ですね。好きな本は、梶作さんの家族って本ですね。遊びに行くなら、基本的に遊びに行くのは伊東とか熱海ですね。伊東市、熱海市。これ来てどうすんだろうですけどね。これはもう一個答えましょうか。まさかのネタに始めましたからね、すいません。じゃあはっきりこれいきます。はい、どうやったらモテますか？モテてる人に聞いてくれ。俺はモテてないか分からん。はい、ってことで今日はもう質問コーナーお休みにします。今バイトさん帰ってきました。それではチャンネル登録、高評価、コメントやらないんで、ご来店よろしくお願いいたします。やだよ。 See you。 やだよ。